2021年の目標はこちら。もう先言っちゃうんですけど、僕は皆さんこんにちは、ひろげです。はい、皆さん新年明けましておめでとうございます。はい、年が明けて2021年になりました。まあ去年に関してはまあこれといってまあいい思い出はあんまなかった1年でした。というわけで新年一発目の動画ということで、ひろげの2021年の目標を発表します。はい、僕は新年一発目の動画は、その年の目標を具体的に発表する動画です。ちなみに去年は、はい、こちらです。まず1番目が2級建築士と木造建築士を取る。2番目が MacBook Pro を機種変。そして3番目は、レゴは月に2個もしくは1万円まで。この3つの目標を立てました。1番に関しては両方学科落ちて、3番目に関しては結構1万5000円オーバーしちゃったりしたので、1番目と3番目は達成できませんでした。まあそういうわけで、2020年終わったんですけど、2021年の目標はもう1個だけにしました。もう複数あるともうややこしくなっちゃうということもあるので、本当にこれだけです。2021年の目標はこちら。はい、こちらです。2級建築士を取るプラス内定、これだけです。はい、去年残念ながら2級建築士ダメだったんですけど、僕が京都に来た最大の理由がこの2級建築士を取るために来たので、2022年から社会人ということで内定も欲しいということで、今回の目標は2級建築士を取るプラス内定、これだけにしました。ちなみに YouTube の目標は一切決めておりません。2020年で最強のパソコンと最強のカメラを買ったので、もう YouTube の機材はこれといって買うつもりはありません。もう先言っちゃうんですけど、僕は5月から9月の中頃まで動画投稿を一旦休止にします。活動休止の理由は全部で3つあります。まず1つ目は2級建築士を確実に合格すること、2つ目は内定を取るために就職活動に専念すること、3つ目は僕の生活習慣を直すためであります。3番目に関しては僕結構こう見えて生活習慣結構荒れちゃってるので、3、4ヶ月で、まあ、生活習慣、まあ、直せたらいいなって思って、まあ、それも入ってます。去年の学科試験落ちた時にもう僕は来年の試験絶対合格してやるって決めたので、2021年に関しては動画投稿はあんまり出せれません。はい。もう2021年に関しては動画投稿は、まあ、一旦ちょっと冷まして、2級建築士や就職活動が落ち着いたら、もう一回動画活動をしようと思っています。はい、ということで、2021年の目標は、2級建築士を取るプラス内定です。この目標は何があろうとも絶対に達成します。2級建築士の学科絶対合格するために、もうすでに2級建築士の本だけで7000円いっちゃってるので、もうそのプレッシャーで絶対合格したいと思います。僕の動画をいつも見てくれてる人にとっては結構不便な年になるかもしれませんけど、まあそれでも僕は諦めずに頑張りたいと思います。はい、以上ひろげでした。2021年もよろしくお願いします。はい、今回の動画面白ければグッドボタン高評価をよろしくお願いします。そして僕のチャンネルに登録していただくと最新の動画がいち早く見れます。ぜひチャンネル登録をよろしくお願いします。そしてコメントやリクエストや質問などお待ちしております。それでは次の動画でお会いしましょう。おならー、イエーイ